か僕らがちっちゃい頃とか若い頃ってすごい言われた言葉があると思うんだけど、苦労は買ってでもしろみたいな、でなんかすごく言われてて、でその意味がやっと大人になって分かるというか、なんかやっぱ苦労したくないなって思うことってすごく多いし、失敗したくないなって思うことってすごく多いと思うんだけど、で特に今の子たちは正解を知ってる子たちが多いんだよね、スマートフォンとか、まあもちろんパソコンとかもそうだと思うんだけど、みんなスマートフォンだよね、だから正解を知れる時代になってるから、だから知ってることとできるってことが違うっていうのに気づけない子が多くて、知ってるからできるって思ってる子すごく多いと思う。で、知ってるとできるのさ、すっごいあるの。そこを分かんない子が多いから、やっぱりできることを作るには苦労しなきゃできないんだよね。知ってるだってできない。失敗しないと学べない。だから、どんなことでもそうなんだけど、まあ、例えば今、僕らもそうだけど、30超えたおっさんたちが、どうにやったって、昨日には戻れないし、10年前には戻れないから、だとしたら、今が一番若い。誰も。だから、今が一番若いんだから、今、必ず苦労して、努力して、失敗して、学んで、っていうこと。だから、失敗を恐れずに、常にチャレンジすることっていうのが大事なのかなと。